今日はね、ちょっと声が響くんですけれども、髪の毛がね、だいぶまあ、ちょっとこの光だと見にくいと思うんですけども、まあ、プリンってやつですよね。黒いところが出てきたのと、あと、まあ、髪切る動画がね、意外に好評だったっていうのかな。まあ、なんかすごい再生回数いったんで、まあ、ちょっと髪の毛系とかね、自分でせん人も多いじゃないですか。最近はみんなね、おしゃれな人が多いので、美容室に行く方も多いと思うんですけれども、まあ、ちょっと私は、普段からね、髪の毛系は全部自分でやっているので、今日は、市販のものを使って髪の毛を染めていきたいと思います。私みたいに短いとね、髪の毛染めるやつ1箱で全然足りるんで、だいたい700円から800円ぐらいで綺麗に染めることができると思います。で、私が髪の毛をいつも染めるときに使うのはこれ、パルティ。別に泡パックにこだわるわけじゃないし、普通に昔は液状のやつ使ってたし、ジェルタイプも使ったこと、ジェリーみたいなやつも使ったことあるんですけども、まあ、今回は自分がしたい赤っぽい髪の毛がね、たまたま泡パックだったんで、今回はこのね、泡パックの方で使っていきたいと思います。個人的にね、市販のものはパルティが一番染まると思ってます。で、今回キイチゴジャムっていう色ですね。私の髪がちょっとやや明るめなので、ちょっと赤いかなっていうぐらいの色にはなるかなって思います。まあ、髪の毛のね、質とか状態、とか痛み具合とかによって、ね、染まるやつは、まあ、必ずしもここに書いてる通りじゃないと思うので、まあ、ちょっとどういう仕上がりにあるかまだわからないんですけれども、やっていきたいと思います。あげるとね、こんな感じで、液体とクリーム状のやつと、まあ、手袋とかと、このケースとね、棒、混ぜる棒がついています。じゃあ作っていきたいと思います。じゃあまずこちらのね、ベースウォーターをこの中に入れるって書いてるんで、入れていきたいと思います。まず20回ほど上下に振ってからってことですね。振っていきます。そろそろいいかな。じゃあこのカップの中に入れていきます。パルティはね、結構ね、ヘアカラーの中でも匂いが抑え気味、あんまり強い匂いがする方じゃないので、私みたいに授乳中の人とかお子さんがおる人でも比較的ね、使いやすいと思います。じゃあ次この2剤のね、クリームの方をウォーターベースの中に一緒にぶち込んでいきます。はい、そしたら中こんな感じですね。液体とクリームが混ざってます。じゃあこの棒でね、よく20回から40回程度、この内側のね、ここの線のところぐらいまでやってくるぐらい混ぜていきます。ここでよく混ぜとかないと、ムラにめっちゃなりやすかったりとか、なんかこう、塗るときにね、すでに変な、なんかゼリーみたいなの出てきたりとかして気持ち悪いことになるんで、ここでしっかりと混ぜてね、これ混ぜれば混ぜるほど、まあ結構泡出てくるんで、がっつりやっていくと、こんな感じになってね、どんどんモコモコしてきます。しっかりとね、まあ、そこから混ぜてください、まあ、こんな感じでね、ムラのない泡になったら OK です。じゃあ染めていく準備していきます。まずね、これなんでもいいんですけど、まあ、服とかが汚れんようにこういう開門袋にね、穴開けたやつをかぶります。で、あとはこれに入っている手袋をね、つけていきます。なんかパルティの手袋ってすごいね、普通のゴム手袋みたいな感じで、他のについてるビニールの手袋とちょっと違うんですよ。医療用みたいな、ほんまに触ったまんまの感じがするような手袋で、結構ね、使いやすいけんね、好きですね。他のやつの手袋はね、結構ね、脱げてきたりするけん、手首のとこ、ゴムで留めたりとかして、やったりするんですけど、これは、しっかりとね、ゴムで、今から手術するみたいな感じ。すっぴんやば。この光やとめっちゃ、不細工やな。よし、ほんなら、なんかちょっともう色ついてきよるけど、やっていきたいと思います。まず私は、あまりこの棒は使わないので、棒についてるやつを、全部すくってこの棒は先に放ります。でね、これをあんまり順番とか私気にしないですね。ブハーって塗っていきます。泡やしね、私髪の毛短いからどうせ余るぐらいなんで、
適当に塗って、後でねしっかり揉み込んで根元まで届くようにしていきます。前ね金髪だった時はねこの色ね赤くなりすぎてやばかったんですよ。なんか見たことない変なピンクになったりとかね、髪の色とか質とかにだいぶ左右されますね。美容院とかやと多分一回ブリーチしたりとかして髪の毛全体の色を整えてから染めてくれるのかな。行ったことないけん分からんけど、もうそっとやってなるべく家がね汚れんようにした方がええとは思います。うちとか賃貸なんで壁に色とかつくとね出るときにえらいお金取られるんで、ある程度塗ってきたらねしっかり揉み込んで頭のね根元、毛の根元まで染まるようにねやっていきます。でねこういうねちょっと取ってね、こういうここがねなかなかね染まりにくかったりする、この辺のやつ全部こう後ろに持ってったりして流れていってしまって、この際ね私みたいに前髪をセンター分けにする人は際のカラーの違いはだいぶ目立つので、際にはしっかり塗って揉み込んでいきます。で後ろね、後ろは内側も外側もできるようにしっかりとねゆっくり揉み込みながら塗っていって、この耳の後ろの髪の毛とかね全部ちゃんと巻き込んでいくように注意した方がいいと思います。で、ね、大体ね私の髪の毛ってねこんぐらいでもうええとは思うんですけれども、もったいないしね臭いんで全部使って髪の毛真っ白になるぐらいね塗りたくっていきます。まあこんな感じで全部塗って揉み込んで髪の毛整えたら、後ろまで塗れとるかな、誰か見といて。まあこんな感じで終わりで、あとは後片付けをしていきます。はい、じゃあね部屋ちょっと移動してきたんですけれども、とりあえずね全体に濡れてると思うので、これで20分ぐらい放置してお風呂で洗い流したいと思います。はい、それではね髪の毛の方を洗い流してブローセットまで完成しました。まあねあんまりわからないと思うんですけれども、まあ、ちょっと明るめなんかなんて言うんだろう、汚い髪の毛の色だったんが結構ね赤っぽいオレンジっぽい色に染まったんじゃないかなと思います。この毛先の方とかね横のところとかで、後ろも多分問題なく染まってて、ここのねプリンも無事解消されました。綺麗に染まった方ですね。やっぱり前は金髪だったからもっと色が出よったっていうのはあるんですけど、アラサーをそろそろ迎える母親としては別にちょうどいいぐらいのおとなしい髪の毛なんじゃないでしょうか。はい、ではそんな感じで今回は私が自分で髪の毛を市販のものでね染めてみるという動画でした。では今回の動画が面白かった、参考になったと思ってくださった方はぜひグッドボタンやチャンネル登録の方よろしくお願いします。それから質問やリクエストなどもいつでも受け付けておりますので、気になった方はぜひコメントをしてください。でまたね私と交流をしてみたいという方がもしいらっしゃいましたら、 Twitter や Instagram ね概要欄にリンク貼っておりますので、もしよかったらフォローしてコメントとかねメッセージとかぜひくださればと思います。はい、それでは本日もご視聴いただきましてありがとうございました。